会いたかった。ずっとお前を探していた。貴様は許してくれ。俺はお前が、お前のことが好きだった。そんな。あれが本当の姿。せつな。なんか悲しい妖怪だったね。もともとはこの海を守ってくれた優しい妖怪だったのに。だけどよ、さっきなんで急に海が凍ったんだろうな。あ、そういえばやべえ、木星王の手がかりを聞くの忘れてた。しまった、もっと言ったい。ご無事で何より。次は休養婚の根ですね、トワ様。